んにちは。生物基礎、今回は生物の多様性と生態系から植生の遷移です。遷移とは長い年月の間に少しずつ植生が変化することを言います。裸地と呼ばれ、土壌がない生物のいないところから始まる遷移を一次遷移と言います。それには陸上で始まる間性遷移と湖沼から始まる湿性遷移があります。遷移の過程は植物が裸地へ侵入することで始まります。ススキやイタドリなどが先駆植物となって草原ができます。そして土壌が形成されると樹木が侵入して低木林となります。森林が発達すると明るいところに適した先駆の樹種から暗がりに強い極層樹種に変わります。極層樹種を中心とした森林はギャップにより多様性を維持した森林として安定します。岩石の風化が進むと草本植物が侵入します。それが草原となって土壌の形成が進みます。樹木が侵入して低木林となり、やがて成長して高木層を形成します。そして林床は暗くなります。先駆樹種と極層樹種が混在する森林となり、林床はより暗くなります。先駆樹種は枯れ、極層樹種を中心とした森林になります。極層林にできた小さなギャップは極層樹種で更新されます。大きなギャップは光環境を変えるため葉樹が育ちます。植生の遷移は裸地から草原へ進み、土壌の形成が進むと低木林になります。葉樹の林が育つと林床は暗くなり、陰樹が育って根高林から極層林へと進みます。植生の遷移は植物の裸地への侵入、そして土壌が形成されると樹木が侵入します。樹木が育つと森林を構成する樹種が極層樹種へと変わります。そしてギャップにより多様性の保たれる森林となります。遷移の概要は裸地に始まり、草本類が侵入して草原となり、やがて葉樹の林となります。そして陰樹が侵入すると根高林を経て極層林になります。遷移の前半は土壌ができ発達する段階です。草原から樹木が育つ環境になります。後半は樹木が育った森林で光を求めての競争で葉樹から陰樹へと樹種が変化します。遷移の進行によって環境が変化していきます。遷移の初期には土壌が形成されて樹木が生育します。植物の生育によって環境が変化し、生育する植物の種類が変わっていきます。裸地から草原、低木林から森林へ、土壌や光などその環境の変化に伴い、その時の環境に合う特徴を持つ植物が生育します。裸地から始まる一次遷移とは異なるのが二次遷移です。森林の伐採や山火事、放棄された耕作地などからの遷移は土壌がすでに存在しているところから始まるため短時間で進みます。